そう、あっちゃんです。ちょっと面白いものを見つけて買ってきました。陽明酒製造ののど飴、陽明酒製造ののど飴、黒文字、国産黒文字エキス配合。この黒文字エキスって何なんかなと思ってね、ちょっとこれ調べてみました。まあ、あちゃんちゃんね、喉がね、結構ね、やられてね、まあ、喋りやからね、よう喋るからね。だから、ようね、あっちゃん買ってきてね、この、龍角散ののど飴、これ買ってきたりね。龍角散のもう一ついい方、スペシャルの方ね。龍角散のロイヤルゼリーののど飴とかね。結構これいつも持ち歩いてたりすんねんね。ね、のど飴よく舐めたりすんねん。で、その中での結構のど飴フェチで、のど飴大好きでね、結構いろいろ買うねんけど、その中で陽明酒製造ののど飴、ちょっと面白いな思って買ってきて。で、ここにね、国産黒文字エキス配合って何なんかなと思ってな。陽明酒製造のこだわりってあってね、陽明酒製造が長年研究してきた黒文字エキスを配合しました。ほんのり甘い黒糖は黒蜜味で、喉鼻茶は喉の奥までじんわり、広がるとろーりハーブ風味の、ペースト入り、こだわりの2層構造で味わいのなんだこれ変化が楽しめます。こだわりの2層構造、ほんのり甘い黒蜜風味の飴ととろーりハーブ風味のペーストが入っとって、黒文字エキスっていうのが入ってんねんて。黒文字エキスって何度いなと思って今ネットで調べとってね。ちょっとね、こっち開けてみましょう。こういうね、面白いのど飴とかついつい買ってしまうんだけど、開けるとね、こんなに入ってんの。のど飴、龍角散はね、そうじゃなくね、もうこれ開けるとね、がっつりね、この中にね、飴が入ってんのよ。なんかこれね、密封とかんとあかんけど、このバッグの中に掘り込んだんだけど、これはね、普通にポケット入れられる飴ちゃんやねんけどね。陽明酒製造株式会社、陽明酒が作ってんね。陽明酒の黒文字って何かいなって言って調べたらね、黒文字っていうのはね、インフルエンザ予防に効果を発揮、新型コロナウイルスの流行が大きな問題になる昨今、それに加えて以前とインフルエンザも流行の気が抜けない季節、そんな中黒文字がインフルエンザ対策に一役買うっていう新知見が注目されてますって書いてあるんだけどね。これ結構新しい記事でね、今年の2月21日の記事じゃねえけど、ちょっと開けてみるとね、ちょっとこの濁ったね、白い茶色い琥珀色の濁ったようなね、なんか木みたいな色なんだよ。あ、陽明酒みたいな匂い。ちょっと舐めてみます。あ、見てみる、陽明酒の飴。ここないやん。え？ここないやん。そう、ここやねん、これ。あとね、黒蜜っていうか、ほんのり、ニッキっていうのか、ハッカっていうのか、なんかね、爽やかな。ちょっと舐めてて、ゼリーが出るまで舐めましょう。その間に、その黒文字についてちょっと話します。ごめんね、雨舐めながら。黒文字がインフルエンザ予防に効果を発揮。乾燥著しい季節、さまざまな感染症が流行し、予防の重要性が叫ばれています。新型コロナウイルスに加え、インフルエンザもますます注意しなければならない。そんな中、インフルエンザ予防に効果があると確認された黒文字を紹介します。黒文字は、日本の山地に自生するクスノキ科の落葉低木、リラックス作用が期待されるリナロールを 主成分とする香りがあり、古くからは幼児や古木、枯れ葉はお茶にするなどして使われてきました。黒文字に含まれる黒文字ポリフェノール、これを配合した飴を摂取することでインフルエンザの発症率が下がったという研究が出た。この飴ね、インフルエンザが下がった、ね、インフルエンザはね、うがいで風邪の発症率が低下、インフルエンザは主に上気道、鼻腔、咽頭、鼻とか喉の粘膜表皮に付着して感染するもの、厚生労働省が推進するインフルエンザ予防法には手洗い、適度な湿度、栄養補給、ワクチン接種、マスクなどが挙げられている。うがいは外されています。厚生労働省はインフルエンザの予防にうがいをせえとは言ってない。その一方で、手、うがい、
あ、てちゃん、水うがいをしない群よりした方が風邪の発症率が下がるという研究がある。うがいなど上気道のケアが風邪やインフルエンザの感染予防に役立つのではと考えられつつあるのかな、かな、ね、今回クロモジ飴がインフルエンザ発症率を下げたという報告が出てますので、今シーズンインフルエンザ予防に役立ててみてはくださいとは書いてあるね。でクロモジを摂取するのは飴やお茶がおすすめ。クロモジ飴、この陽明酒のこの飴ね、これに載ってんねんけど、陽明酒製造が長年研究を進めてきた国産クロモジエキス配合ハーブ風味のペーストをほんのり甘い黒蜜の飴で包んだ二層構造。これね、どこで買ったかな、チップドラッグ、薬局で買ったんちゅうことかな、多分ね、うん、で、クロモジ茶リンデラティーっていうのがね、島根県の黒文字を使用。ノンカフェインリンデラとは黒文字化の世界共通する名前。すっきりした味わい、黒文字茶リンデラティー、ティーポット 2g7 パックでアマゾンで648円で売ってるらしいんだけどね。でそういうのを使ってね、インフルエンザの予防したらいいんちゃうかって。なんでこの黒文字がインフルエンザに効くのかは分からへんねん。まだ研究が分かってね、書いてないねんけど、でこのあっちゃんが思うね、インフルエンザはウイルスやねんね。で上気道、鼻とか鼻腔とか上気道から感染するっていうことは粘膜感染っていうことは目からも感染すると思うね。だから目のメガネっていう、これからインフルエンザ予防のためにメガネってすごい大事かなと思うねんけどもね。もうこれはコロナも一緒で、コロナは、もしそのね飛沫接触唾とかそういうのが飛んできて、空気感染しないからね。インフルエンザは空気感染する。だから鼻腔から入ってくる。だから、感染者が何万人って出んねんね。でも、コロナは空気感染しない。もう少しウイルスが大きいのか重たいのか知らんけどもね。空気感染、今のところ空気感染はしない。エアドロップはするって言われてるけど、空気感染はしない。だから、やっぱり鼻腔とか喉から感染する可能性も高い。だからマスクも大事なのかもわからへんけども、それ以上にメガネがあっちゃうのは大事だと思うんでね。だから感染しないためにメガネをかけるのは大事だけど、このリンデラ、黒文字エキスのアメちゃんとか黒文字茶っていうのも感染の防止になるのかもわからへん。これがねインフルエンザに効くって言ったらコロナに効くって満足につなげるのはどうかと思うけど、効くかもわからへんと思って摂取するっていいことやと思うんだよね。だからいいと思ってやることってすごい。この前ね、ちらっとまだ動画撮ってないんだけど、ヨーグルトが腸内環境を良くする。腸内環境を良くするってよく言うけど、なんで腸内環境を良くするのかって言ったら、腸内にあるどんな菌にどういう作用をするのかって考えて、ヨーグルトを食べる。だから、R1、LG21、普通のなんとかヨーグルト、カスピカヨーグルト、いろんなヨーグルト種類あると思うね。オイコスとか、まあ、いろんなね。でそのヨーグルト何がどこに効くのかってちゃんと調べた上で、どの菌をうまく生かすのか、ビフィズス菌なのかビブリオ菌なのかとか、いろんな腸内に菌があるけどね、その中で、どの菌をうまく使えばコロナに感染しないのかっていうのを考えながらヨーグルトを食べる、まあ、もちろんね、何らかしらヨーグルトはね腸内環境が良くなるから、腸内環境を良くするためにヨーグルトを食べるすごいいいことだと思うんだよね。でもちろんまあコロナに、その前以前にその腸内菌がコロナによって、コロナが腸内菌に感染することで腸内菌が暴走して体の中で暴れ出すってことは、要は飛沫を受けないことやね。もうだからお腹の中の腸内環境を良くするからかからへんって言うけど、それはかからへんの中でかかってんねんけども発症せえへんだけのことやから、かかる前にメガネをかけることはすごい大事だと思うよね。だからメガネとマスク、あっちゃんもマスクあんま言ってん、なんでか言ったらテレビがマスクか言わんでもみんなマスクするでしょ。だから今言わへんだけど、メガネとマスク、そして、免疫力を上げるものを食べたりね、免疫力があるように睡眠いっぱいとったり、お前が言うなって言われんだけどね、睡眠ちゃんととって免疫力を上げる。その上にまだプラスアルファで陽明酒のね、黒文字エキスを取る、これもプラスしたらいいんじゃないのかな。同じね、喉が辛くて飴舐めんやったら、いろんな飴ちゃん舐めんのにこれを足してみたいんじゃん。もちろんこればっかり舐めろとは言わへん。こんなん舐めたり、こんなん舐めたり、いろんな黒飴をね舐めやったら飽きてくんでね、同じ味ばっかりやったら。だから味変してね、でこの黒文字っていうのをプラスするっていうことで、もしねコロナにとってもインフルエンザかかったら嫌やん、しんどいやん、40度近い熱出んのも。だからコロナってコロナ気にしすぎて
インフルエンザかかっとったら元も子もないしね。だからインフルエンザに効くっていうのからコロナにも効くかもわからへんと思って、かもわからんと思ってコロナを予防でき、コロナじゃないインフルエンザ予防できたらいいやんか。ということで、黒文字エキス、陽明酒の飴見つけてったんで、よかったら舐めてみてください。言いながらまたね、舐めとんねんけど、ゼリーが出てきゃへんねん。噛むわ。ほんまあかんねんけどね。なんか甘い。ゆるっとしたもん。ハーブエキスって書いてあるけど、そんな変な、そんな変なハーブの味じゃなくね、まあ、薬用、陽明酒ほど癖がない。うん、でも、まあ、陽明酒っぽい香りはするけどね、ほんのりね、なんか発火、発火とか日記みたいな味がしてね、これいいんちゃうかな。なっちゃんは嫌いじゃないね。2匹みたいなやつが喉ちょっと刺激すんねん。喉痛いねん、今日もね。痛い喉刺激してくれるから、まあまあ効くんじゃないのかな。まあ喉飴ってね、いろんな種類持って、いろんなパターンで舐めていくっていうのもいいと思うしね。うん、これね、一応ね、薬用じゃないはずやねん。普通のお菓子やねん。名称キャンディーってはね、薬用ともなんとも書いてへんねん。だから、まあなんとも、うんがたいねんけど、陽明酒製造の飴ちゃんです。ちなみにね、あっちゃんがいつも舐めてる龍角散の飴ちゃんもね、喉すっきり19種のハーブエキス、カミツレ、カリンを生種成分とした龍角散のハーブ。カリンとかってすごい喉いいね、喉にいいねんね。ビワの配合とかね、いろんな配合だよね。これもあっちゃん好きで、でも舐めんねん。これもありやと思うね。で、これのちょっと高いやつね、プロポリス入りの方ね。ゴールドはね、プロポリスが入ってるの。カミツレカリンを配合したノーマルの19種のハーブにプラス、ハーブパウダーを 20% 増量して、マイルドなミルク味に仕上げて、19種のハーブの力にロイヤルゼリーとプロポリスも配合してんねん。ってのがちょっと高いねんけど、どっちもどっちで美味しいです。はい、姉ちゃん好きやねんね、これ。結構この種類、まあこれが新たに加わったんで、ね、のど飴フェチあっちゃんね、いろんな飴ちゃんが入れるんで、こんな感じでね、この結構のど刺激するな。日記の味じゃないか、多分ね、のど結構刺激してるね。あっちゃんは嫌いじゃない、この飴。日記無理な人はちょっとしんどいかもわからへんけど、あっちゃんありやと思うな。水飴砂糖還元、なんだ、還元凝粉糖化物、食用油って書いてあるけど、黒文字エキス、黒蜜ハーブエキスって書いてあるんだけどね、何が入ってるのか書いてないんだけど、まあ、黒文字エキスが入ってて、陽明酒が作ってるアメちゃんやね。インフルエンザの予防になるっていうのから、コロナにも効くんじゃないのかなと思って舐めるっていうのもありかもわかんないです。はい、ということで今日は、黒文字エキス配合の、陽明酒製造ののど飴の紹介でした。ついでにいつも舐めてる龍角散の飴も紹介したけどね、まあ、のど飴の紹介もたまにはこういうのもどうかなと思うんだけどね。またね、面白いの見つけてったら紹介します。こんなんでね、インフルエンザとかコロナとか風邪の予防になるんやったらね、まあ、たまには飴ちゃん舐めるのもいいかな。でもあっちゃん思うけど、飴ちゃん舐めたら唾液が出る。唾液が出たら口の中が潤ったら風邪予防です。コロナは風邪も一緒です。ただ風邪よりも立ちが悪い。でも感染経路とかうつるっていうのは風邪と一緒やねん。風邪にうつらへん予防をしたらコロナは対策できるってあっちゃんは思うねん。だからコロナなんてなったらしんどいやろ、みんなしんどいと思うねん。だからならないように感染予防頑張ってください。まだ面白いもの見つけたら紹介します。またね、バイバイ。